ナショナル電動工具体験レポート。やっぱりインパクトでバリバリやったりとか、音出してますからね、音漏れないような工夫したりとか、窓閉めるとかですよね。という東京都文京区大工業石垣さんに、インパクト音がさらに静かになったナショナル充電オイルパルスインパクトドライバーを使っていただきます。これびっくりだ。これ面白い。静かですね。気持ち的に楽ですよね。作業終わった後も気分よく終わるんじゃないですかね。インパクトなのに音が静か。ナショナル充電オイルパルスインパクトドライバー EZ7203 新登場。ナショナル